りの情景をお送り。
お届け。第2部プログラム1、情熱の夏をお送り、さんとシング。
あれでさ。プログラム5、大輪の彩りを。
ドフィナーレ未来へ。このプログラムは今年も美しい花火を用意していただきました海洋科研と、これからも身近な地域市として豊かで活力ある函館県の未来に貢献する函館新聞社がお届けいたします。
グランドフィナーレ未来へお送りいたしました。